今日はくるくるちくわの磯辺揚げを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、くるくるちくわの磯辺揚げを作っていきたいと思います。私のチャンネルでもね、何回かちくわの磯辺揚げをご紹介しているんですが、今回はね、ちくわをくるくる丸めて揚げていきたいと思います。さらにですね、味変バージョンも1種類ご紹介していきます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。ちくわ、大葉、お水、薄力粉、片栗粉、マヨネーズ、料理酒、青のり、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。まず今回普通のね、プレーンのちくわバージョンと、あとは大葉入りの磯辺巻きを作っていきます。衣についてのポイントなんですが、今回衣に片栗粉、そしてマヨネーズ、あとは料理酒を加えていきます。この3つを加えていただくと、衣がとてもサクサクで美味しい仕上がりになります。青のりに関しましては、こちらは青さでも OK です。ただ青のりの方が香りが強いので、青のりを使っていただくのがおすすめです。ということで早速作っていきたいと思います。それでは早速作っていきます。まずはじめに衣を途中まで作っていきます。ボウルの中にマヨネーズ。マヨネーズはですね、そのままお水と合わせてしまうとダマになるので、まず料理酒で伸ばしてください。料理酒を少し加えます。そしてよく混ぜましょう。よく混ざったらまた少し料理酒を加えてください。そしてシャバシャバになったら全て加えましょう。このようにね、少しずつなじませていくとダマにならず綺麗になじみます。そうしましたら続いてここにお水を加えます。そしてよく混ぜます。よく混ぜたら続いてここに片栗粉を加えてください。そしてよく混ぜます。続いてここに青のりを加えます。そして混ぜましょう。衣はですね、ここまで準備しておいてください。薄力粉に関しましては、こちらはね、使う直前で加えていきます。そうすると薄力粉のグルテンを抑えることができて、よりサクッとした仕上がりにすることができます。プラスですね、こちらの衣は使うまで冷蔵庫で冷やしておきましょう。衣をね、冷蔵庫で冷やしておくのも衣をサクサクにするポイントです。そしたらここにラップをして、あとこちら薄力粉もね、冷蔵庫で冷やしておきましょう。ではこちらはこのまま冷蔵庫に入れておきます。それでは続いてちくわをくるくる巻いていきます。まずですね、ちくわの1箇所に切れ込みを入れてください。全部ね、切らないように注意してください。はい、1箇所切れ込みを入れて、このようにちくわを広げてください。そしたらちくわをこのように広げて、この外側の部分を下にしてください。あとは手前からくるくる巻いていきましょう。できるだけきつめに巻くようにしてください。こんな感じで巻きます。そしたらですね、巻き終わりの部分を爪楊枝で留めていきます。まずね、真ん中を留めてください。そしたら続いてこの両端にもね、爪楊枝を刺します。このように3本刺してください。そしたらですね、この爪楊枝の間を包丁で切って3等分にしてください。はい、このように3等分にします。それでは残り2本同じようにやっていきます。切れ込みを入れる時なんですが、包丁でね、ちょっとやりにくい時はこういったキッチンバサミでね、切っていただくといいかなと思います。こんな感じです。では作っていきます。プレーンタイプはね、このように巻いてください。それでは続いて大葉バージョンを作っていきます。こちらも同様に真ん中に1本切れ込みを入れてください。そして大葉の茎の部分を切り落とします。そして大葉のね、裏表どちらでも大丈夫です。このようにね、ちくわの上に置いてください。ちょっとね、丸まってやりにくいかもしれないんですが、このままね、きつめに巻いていきます。そしてまた同じように3箇所楊枝で留めてください。そして3等分にします。大葉入りはこのように巻いて切ってみてください。それではね、残り1本も同じようにしていきます。ち
くわの準備はこれで OK です。それではね、衣を仕上げていきます。こちら冷蔵庫から出して、まず薄力粉を半分加えてください。そしてこちらをですね、混ぜすぎないように軽く混ぜてください。ちょっとなじませるイメージですね。そして大体馴染んだらまた加えます。薄力粉は2回に分けてこのようにちょっとずつなじませてください。そしたらですね、このちくわを入れます。そして衣をね、なじませてください。さっと混ぜるぐらいで OK です。ここであんまりね、混ぜすぎてしまうとまたグルテンが発生してしまいますので、さっと絡めるようにしてください。それでは今からこちらを揚げていきます。ではね、フライパンを用意してください。油を注ぎます。そして火にかけましょう。火加減中火です。このままだいたいね、1分半ぐらい温めてください。はい、今ね、1分半ほど温めました。菜箸を入れてゆっくりじゅわじゅわじゅわとするぐらいになれば OK です。そしたら火加減弱めの中火ぐらいにしてください。そしてちくわを入れていきます。衣をつけすぎないようにね、注意してください。やけどにも注意しましょう。はい、まずね、プレーンタイプから揚げていきます。揚げ始め1分ぐらいはね、このまま揚げてください。そうするとね、衣が剥がれにくくなります。ちくわを入れ終わったら火加減は中火にしましょう。そして1分ぐらい経ったら裏返します。はい、で片面もね、1分ほど揚げてください。いい感じに揚げ色がついたら取り出しましょう。はい、このようにね、表面はカリカリで美味しそうに揚がってます。続いて大葉バージョンですね。こちらも火にかけて、そしてやけどしないようにね、入れていきましょう。はい、そして同じように揚げていきます。いい感じに揚げ色がついたら裏返しましょう。こちらも同様にね、トータルだいたい2分ほど揚げてみてください。はい、これでいい感じに揚がったものから取り出します。このように美味しそうに揚がりました。そしたら一度ね、このまま3分ほど油を切ってください。そして3分ほどね、油を切ったらこちら爪楊枝を外していきます。このままね、お弁当などに入れてパクッと食べる感じでもいいと思います。こちらはお好みでやってみてください。取るときはこのようにね、爪楊枝をくるくるくるっと回していただくと取りやすいと思います。半分はね、幼虫を残しておきたいと思います。こんな感じでね、サクサクで美味しそうに仕上がりました。これで完成です。はい、これでくるくるちくわの磯辺揚げの完成です。こんな感じに仕上がりました。衣はですね、とてもサクサクに仕上がってます。こちらがね、大葉入りです。そしてこちらようじが刺さってない方がプレーンタイプになってます。お弁当とかはね、このまま入れていただいてもいいのかなと思います。こちらの爪楊枝はね、お好みで取り外して召し上がってください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではまずね、プレーンの方からいただきたいと思います。ではいただきます。衣がサックサクですごく美味しいです。やっぱり青のりをね、使っていただくとすごく香り高くて美味しく仕上がります。それでは続いて大葉バージョンもいただきたいと思います。いただきます。こちらも大葉の香りが効いててすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のくるくるちくわの磯辺揚げのポイントです。まずちくわなんですけれども、縦に1箇所切れ込みを入れてください。包丁でやるとね、真っ二つに切ってしまいそうになると思いますので、キッチンバサミを使っていただくといいかなと思います。そして縦に切れ込みを入れたら手前からくるくる巻いてください。きつめに巻くのがポイントなんですが、あんまりきつくやりすぎると外の皮がね、破れてしまったりするので、程よい加減で巻いてみてください。そして巻き終わったら、まず巻き終わりの真ん中に爪楊枝を刺してください。そしてその後両脇に爪楊枝を刺して、楊枝と楊枝の間を切って3等分にしてください。そうすることで一度にね、3つできるので簡単にできると思います。そして今回大葉バージョンもご紹介しました。大葉を入れるときは同じようにね、縦に1本切れ込みを入れて、そしてちくわの内側に大葉を入れて手前からくるくる巻いてください。今
回大葉を入れてるんですが、焼き海苔などをねサンドしていただいても美味しく召し上がっていただけます。こちらをねいろいろお好みでアレンジしてみてください。ただチーズはですね、揚げてる時にチーズがとろけ出しやすいので焼き海苔などがいいかなと思います。そして衣についてのポイントです。衣に関しましては薄力粉以外の材料を全部混ぜて、そして使うまで冷蔵庫で冷やしておいてください。そうすることで衣がサクサクになりやすくなります。そして今回ですね、衣の中にマヨネーズ、片栗粉、料理酒、こちらの3つを加えてます。こちらもね入れていただくことで衣が簡単にサクサクに仕上がります。マヨネーズに関しましてはそのままお水に溶いてしまうとダマになってしまいますので、料理酒で少しずつ伸ばして使うようにしてください。そして揚げる時なんですが、こちらをね片面だいたい1分ずつ揚げていただくといいかなと思います。あんまりね衣をつけすぎると中心部分に衣が溜まってしまってべちゃっとした仕上がりになりやすくなりますので、揚げる時は少しね衣を切って油の中に入れてください。そして薄力粉なんですけれども、薄力粉に関しましては2回に分けて加えて、混ぜすぎないようになじませるイメージで混ぜてください。そうすることでグルテンを抑えることができて、こちらもね衣がサクサクに仕上がるポイントになります。あとはね揚げ終わったら3分ほど油を切って爪楊枝を取っていただいてもいいですし、そのままね召し上がっていただいてもいいかなと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はくるくるちくわの磯辺揚げを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。